物の扱いが雑な職場の同僚の口癖が、私何もしてない、何もしてないのに壊れた、ですげーイライラする、してるから現に壊れてるってなぜわからない、書類入ってるロッカーの引き戸バンガンと閉めて戸車外れてドア開かない、何もしてないのに壊れた、台車の車輪ロック外さずに引きずるようにギンギンをして床に黒い線つけて、私何もしてない、散々届いた荷物は大事に扱えと言われてるのに床引きずって持ってきて、極めつけに持ち上げて机にドスンと置き、開けたら破損、私何もしてない、いつも通り運んだだけ、そのいつも通りがダメなんだっていつ気がつくんだよ、いつも注意されて破壊して叱られてるの忘れたんかよ、パソコン読み込み中にフリーズ、しばらく待てって言われてるのにエンター連打、それでも動かない画面にいろんなキーをして強制終了、それでも数秒は画面変わらないことにイライラしたのか、周りが止めるのを振り切りコンセント抜く、データ飛んで、私何もしてない、早くクビになれ。